公益通報報道局の時間です。ついにこの日が来ました。待たせましたね。あなたが知りたいのは事件の真実ではないだろうか。東大阪市移住福祉事務所の事件を今回報道します。なんと、生活保護世帯から生活保護費を盗む公務員がいます。暮らしの再建が遅れる事情が生活保護世帯に発生しています。必要な扶助を申請しても、東大阪市二次福祉事務所はきちんと与えていません。二次福祉事務所による不正行為が行われていますので、皆さんに被害者様から情報提供はあります。